はい、皆さんこんばんは。それではデッドバイデイライトやっていきましょう。まあ、なるべくいい動画を撮るかとね、頑張っていたのですが、あんまり気にしなくてもいいよというね、たくさん温かいコメントをもらったのでね、だいぶ気が楽になって、動画撮れるようになりました。ありがとうございますと。おじいちゃんと再会したい。なので今回もですね、だいぶ気が楽にプレイさせていただこうかと思います。おっと、一瞬だけ今猫が反応したな。あの猫パークはですね、キラーがこっちを見てるときに反応するんですけど、チラッとこっち見ただけか。ぽいね。反応が、心音も聞こえない。心音も聞こえないね。とりあえず通り過ぎただけかな。だったら、回しちゃいましょう。よし。で、炎眩しいな。炎が眩しいけど。あれ反応したな。こっち見てるね。こちらを。あ、レイスだ。鐘の音がしましたね。これレイスですね。ちょっと待ってね。走って距離を空けよう。こっちを発見したわけじゃなさそうだな。よし。あ、レイスって今まで動画でやったことあったっけ？あったような、ないような。鐘を鳴らして透明化するキラーですね。透明になると、まあ、こちら側からしたら見えにくくなって、で、向こうは移動速度が上がるんだったかな。なので、策的に適したキラーなんですけども、弱点としては透明化してると攻撃できない。で、心音が消えて、サバイバーにすごい近づけるんだけど、透明化を解除しないと攻撃できなくて、で、透明化解除するときに鐘を鳴らしちゃうので、あ、やられた。ピンポーン、みたいな感じで。なので、意外とバレやすいんですよね。あと、猫みたいなね、感知パークに引っかかっちゃうので、意外とバレやすいんです。それで、なんかちょっと扱いが難しい、キラーですね。ちょっと遠いね、遠いけども、レイスって、だいたい透明化して、フックンとかにこう、待ってる、待ち構えてることがすごく多いので、そういうレースが一番嫌がる動きが、この発電機をガンガン直す。そうすると多分、プレッシャーで動いてくる可能性があるので、今回は、あ、切られたな。発電機の修理をちょっとまた今回も優先しています。あ、やられちゃったね。ってことは、離れてるか、これ、キラーが。ならば、釣られてる人を助けに行こう。間に合うか。ちょっと距離があるな。あ、下ろしたね。ナイス。ナイスナイスナイス。おじいちゃんナイス。ちょっとこの人をちょっと回復しましょう。よしよし、ちょっとどこまで行くかな。回復して、あー、ピクピクしてんな。張り付いてんのか？どうも。どうしようかな。今すぐ助けに行くんじゃなくて、修理しちゃ、あ、来てるな。よし、じゃあ横抜けて助けに行こうか。オッケー、じゃあ行きましょう。助けに。あれ？あ、やべえ、こっち来てる。しまった。やっちまった。今デビッド・キングの方行ったのかと思ってた。これはまずいぞ。私がおとりだとしたらフックから離れないと。あれ、やっちまったな。あ、でも助けたか。ちょっと今キラーがそのね、私が回復した人の方に行ったのかと思って、横を抜けて助け行こうと思ったら私の方来てましたね。
これだと救出しにくい。ただ救出は成功したみたいですね。ありがてえ。このレースはフックから離れるね。それだと判断が難しい。これはこれで発電機も直さなきゃならない上に助けられるチャンスもあるってことか。上手な方ですね。ちょっと回復しよう。あ、ごめん、しょ、まだまだ、まだ終わってなかった。どうしようかな。いや、修理した方がよくね。時間はある、時間はある。あと半分か。時間たっぷり使って、修理完了してから。いやー、こっち来るのか、もしかしてこれ。あー、迷いなくこっち来やがるな。あ、でも、行ったか、行ったか。チャンス。チャンス。今行ける。あ、帰ってきたか。最悪、肉壁。私が一撃もらえば。間に合え、間に、あー、間に合え。ダメか。すまねえ。割り込み、ちょっと間に合わなかったな。あそこで私が一発もらって瀕死二人で逃げればワンチャンあるかと思ったんだけど、ダメだったか。しょうがない。さあ、じゃあ残り三人か。こっち側の発電機直さないとダメだ、負ける。こっち側の発電機回そう。向こう側の発電機ばっかりで修理しちゃってるから。ダウンしちゃったな。まずいね。修理がだいぶ遅れてる。下手に救出に参加せずに修理を回す、優先すべきだったかもしれないね。いやー、なんか割とキャンプっていうかさ、割と張り付いてる人が多いって。まさか発電機見に来るとは。最近あまり見かけない。逆に辛いね。助けに行っていいのか修理していいのかの判断が分かんない。心のどっかで多分レースを舐めていたな。やられたか。これはちょっと助けに行きます。おとりかもしれんけど、このままだと全滅する。よし、持ち上げた。多分吊るしに行くはず。こっちの人は助けられるでしょう。よっ、さあ逃げよう。さあ逃げて。あ、死んじゃったのか、向こうも。あ、行った。あ、あ、どうしよう、これ。え？今、俺、なんかスッと隠れちゃったけど、おじいちゃんと一緒に逃げた方がよかった？あー、どうしよう、あ、こんなとこにトーテムが。現実逃避して。これはダメでしたね。ああ。俺どうすればよかったんだろう、今。発電機直しても多分無理だっただろうし。となると、あの人も多分釣られたら死んじゃうよね。餌にされてるだろうし。脱出ハッチはどこかな。ハッチはどこかな。ああ、釣られるな。すいません、ハッチ探させていただきます。やべえ、死んじゃったね。
相手がレースでね、透明化して索敵してくるんだよね。信号なしで。これ無理じゃねえ？向こうはこっちを見つけるのは耐えやすい。この状況下で脱出ハッチを探します。近づくとね、コーってなんか、コーってすごいなんか音がするのね。どこにあるかな、聞こえないね、聞こえないね。さすがに今から発電機2個修理して脱出は不可能だろう。足元足元よく見て、足元に人あるはず。どこだ？あ、遺品がある。こいつはありがてえ。ライトか。透明化してるレースに当てればスタンを取れるね。目くらましか。せっかくだ、この遺品もらっときましょう。やべえな、マジで見当たんねえな。音も聞こえねえしな。レースの信音もしねえから余計怖えな。でもね、多分透明化してたら透明解除するまで殴れないので、多分透明化してないんじゃないのかな。要はその飛び込む瞬間に攻撃すると担がれちゃうんです、一撃で。だからその瞬間に透明化してると、あ、来た、あ、いた、わかりやすい、高いところにいるね。あー、じゃあわかった、あそこだ、あそこに脱出ハッチがあるんですね。これみんなやるね。トノキではもうこれ必ずやるんだよね。そこで張ってるんですよ、その脱出ハッチのところで。どうしようかな。飛び込む瞬間に近くにいられるとダメなんだけど、飛び込む前に要は一発殴らせれば向こうが血を拭ってる間に飛び込めるので、よしよしさあ俺は飛び込まねえぞ。ほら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 、眩しい、ほらほら、くそ怖えな。意地でも飛び込ませないつもりですね。へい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 、ちょっと待って、レースが俺を一発殴れば私は飛び込めます。ほらほらほら、あほら、あ、やべ、電池切れたちょっとどうしよう。ちょっと一回離れて、離れたところに殴らせよう。ほらほら、殴ってこいよ。いや、離れねえな。ほらほら、よしか、よし、あばよレース、よし、間に合った。なんだ今の駆け引き。はい、それではですね、ちょっとレースとの動画をですね編集してたんですが、動画時間があまりにも短かったのでもう一戦入れていきましょう。さて、で、今回はですね、ちょうど今遊んでたんですけども、デイリーですね。デイリーチャレンジみたいなのがあって、で、その毎日課題があるんですけども、その課題をこなすと、経験値いっぱいもらえるみたいなやつです。それの、肉フックを7本壊してこいっていうチャレンジがあるので、今回ちょっとそれで、それを動画にしていきたいと思いますと。ちょっとここは触っておとり。この動きにね、意味があるかって言ったらね、実際、意味はないかもしれんね。なんだか最近好きであれやってます。さて。さあ、肉フックなんですけども、どうしようかな。
この辺で大丈夫か。壊すのに工具箱が必要なんですね。まあ、なくても壊せるパークもあるんですけども、ちょっと私は持ってないので、今回工具箱を持参しております。で、工具箱の容量的に3個ぐらいしか壊せないかな。ね。ちょっとこれギリギリで止めますね。ギリギリで止めます。ストップ。今壊しちゃうと多分音が出ちゃう。ボーンって。ちょっとまだキラーに発見される可能性があるので、まず発電機直して、その直後にあそこも壊して逃げましょう。あまり今、誰も音を立ててない時に立てるとまずそう。ね、チャレンジはもちろんこなしたいんだけど、で、脱出もしなきゃダメですからね。まあ、脱出していきたいですから。まあ、ちゃんとね、ゲームのルールって言いましょうか。脱出を、あ、マイケルだ。誰か追われてるのかな、あれ。まあ、走ってったね、今。あ、マイケル追ってってるね。あ、ってことはこれチャンスだな。今音を立てても問題ない。OK。よし。今回1本目。おお、めっちゃ見られててんだね、あれ。もうレベル3か。そう。やられた。やられたんだったら、やっちゃいましょう。工具箱全部使い切ったら、そこの宝箱も開けようかな。さあ、ちょっと、じゃあ、修理を急ぎましょう。途中症レベル3だと近づかない方がいいし。レベル3はね、一撃でダウンさせられちゃうので、途中症近づかない方がいいですね。まあ、釣られてもね、だいぶ時間があるので、ゆっくり修理を進めましょうか。さて、どうかな、様子見ようかな。こっちには、こっちには発電機はないのかな。あ、レベル1に戻ったな。ちょっと様子見に行くか。あ、もう下ろしたか。早っ。危ないね、戻る瞬間に。それとも張ってなかったのかな、キラーがね。もしかしたらキャンプしてなかったかもしれんな。どうしようかな。そこの高台のフック壊すか。ここ見通しが良すぎる。ここよく釣られたな。よくここ釣られたよな。見せ物にされたよ。これは壊しちゃいましょう。よし。ドーンと。OK。あ、やられたな、また。ここ動いてるじゃん。誰か生きちゃったね。よし。修理が進んでないね、全くね。私も、フックなんか壊してる場合ではないな。まだでもあの人体力満タンだから、ここは焦らず、ここを全部修理しちゃいましょう。そっと修理が遅れてる。この段階で3つ、2つぐらいは最低でも。あれ？来た？こっち。来た？あ、来てるね。え、離れてるね、キャンプ。キャンプしないんだ。そうか。おお、これ。結構離れますね、このキラー。あれでも追ってこない？追ってこないね。妙な動きですね。追ってこないなら助けちゃおうか。ナイス、助けちゃおうか。落ち着け、落ち着け、逃げましょう。妙ですね、妙なキラーだね。どうしようかな。ちょい触って離れておくわ。どうすっかな。一旦離れて、フックも壊したいし、修理もしたいけど、あ、宝箱開けられてる。ほらほら、さっきのフックも復活してる。3分で治っちゃうんだって。
せっかく壊しても3分でな、あの元に戻っちゃうので、あの壊して回ったからといって有効というわけでもないらしい。よし、アイサンボ OK。 もう工具箱の容量がないのでこれ以上使ってもしょうがないね。できればアドオンついてるから持って帰りたいな。あの容量使いき使い、いやちょっと残ってればこのゲームから脱出すればね、また復活するんですよ。なのでできれば死にたくない。おお、修理が進んでる。いいね。どうしようかな。あっち側の、ああ割れてる割れてる、誰か切られてるね。だから僕は空だから、なんか置いててくれたらよかったんだけどね。こっち側の、わ、見られた。いや、追われてんだ。なるほど。あー、やられた。誰かついて回ってるな。なんか妙なキラーだな。ここの2階が、結構ね、逃げやすい。逃げやすいので、ここをやっちゃうか。あれ待って、でも外から音がする。さっきのところか。さっきのところまだ治ってないのか。よし、これやっちゃおう。うん、ここと、その上の2階のやつやれば、勝てるね。よし。OK。ダッシュダッシュ。ダッシュダッシュ。ここの2階の発電機、キラーが登ってくるまでに時間かかって、こっちも飛び降りられるんで、非常に、強い。オッケー。一瞬直そう。ああ、やられたな。できれば、この工具箱を持って帰りたい、俺は。見られてるのか、これ。あれだけ注意だな。俺らまとめて、ああ、つられてるのか。担がれてるわ。俺らがまとめてこれ、内なる邪悪を見て見られて、レベル3で一気にやられるのが一番怖いね。大丈夫かこれ。見えてないかあれ。見えてないね。下の人に夢中だね。おぉ、オッケー。じゃあ、ゲート開けちゃいましょう。ゲート開けちゃって。ノーワンも怖いけど、マイケルの怖いのはこの最後にレベル3を取っといて、まとめて殺すっていう手段が怖いので、できればすぐに脱出したい。あー、来てる来てる来てる。怖い怖い怖い。こっち来なかったね。瀕死を狙ってんのか。あー、切られた。マイケルさん、マイケルさん、あ、こっち見てこっち見てる。邪悪を貯めるつもりだな。見つめられるとね、向こうがパワーアップしちゃうからね。どうすっかな。一人這いずってんのどこに。あ、いそうか、違う、これ担がってるでしょうか。あ、落ちた。今の何。え、これ何？不思議なことが起きている。今、釣られなかった？何してるんだこれ。あ、キラーが落っことしたね。キラーが釣ったと思ったら落っことして、その後もう一回数えたけど、もう一回落っことしたな。大丈夫か？こっち見とるな、みんな。あー、来てる来てる来てる。さすがに出よう。さすがに出よう。優しいキラーです。ちょっと今な、最後の行動が謎でしたけども。はい。なんとか、無事脱出できました。いやー、よかった。デイリーのね、3本も
こなせましたし、脱出もできたので無事工具箱も持って帰りました。いや、ありがてえ、ありがてえ、ありがてえ。こんな感じで、毎日ね、デイリーこなした方がね、経験値もいっぱい入るんで、ぜひね、皆さんも、デイリーチャレンジやってみてください。はい、お疲れ様でした。